はい、皆さん、おはこんばんにちは。ダメポニコニコおじさんこと、ダメだでございます。さあ、今日はね、素の声でやり、違うよ。シドさんこんばんは、たけさんこんばんは。今日はね、私の素の声でやりますよ。はい。こんな感じじゃないでしょうかね。普通に喋っていれば。あんまり変わらないかもしんないけどね。さあ、やっていこうじゃないか。今日は、コールオブデューティーブラックオプス4、生放送、やっていきましょう。素の声素の声の感じが違うからね。いや、素じゃねえ。違う。ちょっと違う。なんでだよ。なんでだよ。違いますよ。はい。というわけでね、今日も元気にやっていきましょう。コールオブデューティーでございます。あ、パーティーチャット作るの忘れてた。申し訳ねえ。ちょっと待ってね。いやー、コミュニティのね、これパーティーチャット作るの忘れてた。それがフリータ風という才能に恵まれた人。なんてこった、そうですか？そんなことはないと思うけどな。まあこんな感じですね。普通に喋ると、なんだろうね、ちょっと高いかな。どうなんでしょうかね。ちょっと待ってね。コミュニティからちょっと今作りますんで、パーティーチャット。ちょっと待ってね。4キロエンチジさん、まずあなたオンラインじゃねえ。あ、そう、ちょっと待って。順番にやっていきますよ。ちょっと待ってね。はい。これね。ちょっと待ってね。参加型、交代制、デスビーム。よし、OK。これでいこうじゃないか。そして、これで、できるはず。はい。ここから、オンラインにして、参加される方は遊びに来てね。なんでだよ。作ってねえよ。あ、そうなの？それ初めて知ったね。さあ、今日は、こちらね、頑張って。なんだっけあれ。ピースキーパー。ね。ラッキーで出ればいいなという気持ちで、こちら。あ、たけさん来た！あいざいます。ああ、いいですね。私と一緒にラブラブしましょう。さあ、頑張るよ。今日は素の声でいくからね。素の声。これ素の声よ。アマトチャンネルさん、1週間ログインすればガチャできるよ。そうなんだよね。1週間ログインすれば、1日ね、1日ログインプラス、ミッションをクリア。ね、そこをいや、フリーザじゃねえよ。素の声だっつの。今日は素の声で言ってますよ。あんま変わらないかなわかんないけど、ちょっと頑張っていきましょう。さあ、最初使っていく武器は、どうしようかな。ICR でいこうか。ICR マーク2。こいつを使っていきますよ。ランパートじゃない。KL でもない。あ、ペプシマンさんこんばんは。ドープさん。いや、誰で。いや、違うよ。違いますよ。普通の声ですよ。さあ、今日は素の声で頑張っていきましょう。コールオブデューティーブラックオプス4やっていこうと思います。見とけよ。素の声でもね、ガンガンね、とつっていきますから。なんかやばい、いっぱいやられてるよ。あ、ちょっと待って。いや、今うまいな。失敗しちゃった。先打ちかましちゃったね、今。おら、ワクワクすっぞ。なんで、ちょっと待って、角っこおるんかい。いや、投げないでください。投げないで。いやー、マジで頭出さんかな。あ、ちょっと。いや、ちょっとこっち。危ないよ。いや、壁抜くのやめえや。この人角っこいるね。いったー！ちょっと待って、今の。待って。あ、これ落としとこうか。これまずいな。ライトニングストライク落としたのかな、今。なかなかやばいな、これ。ちょっと待って。こっちかな？そっちいるよ。ナイス。はい。レーザーワイヤー破壊。いたよね、今。
ナイスキル、素晴らしい。ナイス。あらー、ちょっと待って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 、そこにもいんの。それはちょっと聞いてないぞ。そうきましたか。角っこにいたんね。はい、大丈夫？いたね。倒してる、素晴らしい。よいしょ。あ、リアスさんこんばんは。はい、こんばんは。リアスさんこんばんでございます。あ、リュウさんこんばんは。今日はね、私の素の声で、ぜひともね、このまま見ていってもらいたいと思っております。消さないで。消さないで、消さないで。リアスさん、諦めたらダメですよ。さあ、だいぶ前線上げてくれてるが、あそこにすごい固まってんだよね。よっ。よっ。ナイス。大丈夫？うわ、これはきつい。これはきついぞ。そう嬉しいじゃねえか。素晴らしい。そうなの？5-4終わり？あー、うまいな。失敗しちゃった。もったいねえ。ちょっとまずい。こっちに出して、そこにね、タップデプロイがあるんで。よいしょ。もちゃらさんこんばんは。はい。これはダートに変わっていく。お、今ただいまたけさんとね2人でやっております。どこか、いた。よいしょー。リアスプシット、リアスズン 6D1 スペクさん、リーグプレイが5人。よいしょ。危ないね。ん？今日、もちろん。はい、タイソンさんこんばんは。ナイス。素晴らしい。UAV。ただいま、タケさんと、私2人でやっておりますが、よいしょ。なんとか勝ちたいところ。素の声。じゃあ、その感じ違うからな。参加了解。大将さんもどうぞ来てください。ブラックアウト。ナイスキル。なんて読むんだろう。はい、よろしくお願いします。じゃあ、なんか声が普通になっちゃったよ。ナイスキル。50ブス50、50vs50。なんか新しいモードですね。グランドウォーだったかな。いや、こっちだな。逆に湧いてるんじゃないかな、これ。こんばんは。コバさんこんばんは。やばい、これもったいないってなんでスライディングできなかった。もったいな。いやー、今のはもったいないな。あそこで死ぬのはもったいない。ちょっとミスっちゃったね。タイソンさんこんばんは。後で了解。どうぞ。コバさんもどうぞ。聞いてるよ。聞いてるよ。リヴァイさんでしょ。リヴァイさんこんばんは。今日フリーザじゃないから。いや、ちょっと。はい、またね。ゆずくんまたな。今日はあれですね。タイソンさんもいい感じで声出てるんじゃないですか。オッケー。エルストーム感じ。いやー、強いな。失敗したな。ナイスキル。お発声練習。オッケー。
汚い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 最後汚いさあ、タイソンさんと今タケさんかな、タケさん参加ということで、さあベストプレーはこちら、ベストプレー素晴らしい、いいですね、うまいですね、いいエイムじゃねえか。俺もこれぐらいエイムができた。タケさんこんばんは、うっすでございます。いやね、まあいろいろとありまして、まあ、素の声もやってみないとね。素のいつもその声じゃないですか。そうですね、違うよ違うよ。さあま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 あ、でもいい試合でございました。タイソンさん、あ、でもタイソンさんも入ってる。オッケーオッケーオッケー、行きましょうこのまま。まあ、どうすなんか違くないかかさんが話してる。はい、あ、今日タイソンさんリヴァイ兵長の真似してくれますよ。いやアムロじゃねえよアムロに言ってんじゃねえよ、アムロのこと言ってるんじゃないから。キーコユキチャンネルさん、素の声聞きに来ました。あ、小雪さんこんばんは。これが私の声ですよ。どうですか、あんまり変わんない？え、作ってないよ。じゃあ作ってないほんとこれこんな感じ。違う、嘘、そうキーコユキチャンネルさん、川になってた。変わんねえのかよ、変わってるでしょ。違うよ、あなたのハートにデスビーム、これがね、いつものねフリーザさんの声ですよってやつなんですけど、あんまり変わんない？同じ？そうかな、同じかな、そんなことないと思うんですけど、あんまり変わんないでしょ。いや、あんまり変わる、いや変わると思うけどな、ちょっと違うんじゃない？アブドク、ムズクドさん、ダメとさんってローカス当たりましたか？当たってません。チャンネルさん、テイストがイケボだから。テイストがイケボ、本当に、いや小雪さんありがとうございます。イケボ愛ざいます。小雪さん、そんな、持ち上げなくていいんですよ、この人調子の。いやいや、乗ってねえよ。ちょっと待って、一つも乗ってないからね。たけさん、一つも乗ってないよ。あ、これ、たけ、乗ってないぜ。なんでだよ、ミュートにするとか言うなよ。アイザイマスでタバコ落としました。アイザイマスタバコ落としました。いやいや、待って。ちょっと待って。いいじゃん。たまにはこういうのありでしょ。ねえ、たまには。いやー、たまにはこうね、素の声というものもいいんじゃないかなと思いますよ。はい、だからバカ打つなよ。次参加、オーケー、リアスさん、ぜひおいで。うまいな。ナイスキル。いや、もう結構私勝ったと思ったんですけど、今、打ち勝ったと思ったら負けちゃいましたね。いや、やばいな、あれ。いや、カバ行く前に左からも右からも打たれていく。リス変わった。これはちょっと。グリボって感じじゃん。何グリボって感じじゃん。いやー、うまいな。打ち勝てないよ。うまくね。やばい。これちょっと本当にやばいぞ。ワイルドファイヤー。日本のいやー、うまいな。ちょっと A 目が合ってないね。一発目が合ってない。まずいぞ。マドックスはね、いや、ここすごいね。いやー、うまい。いや、うまい。ちょっと待って、まずい。なんかね、打ち勝てない。やべえ、うまい。ちょっと待って。めっちゃうまいんだけど。あ、いいよ。どうぞ。そうですね。車でハンドル取られて笑うぐらいのエピソードが聞きたいと。どんなエピソードがあるかな。そうですね、私前に働いてた会社がですね、まあサービス業なんですけどもそこでね、ちょっとヤンキー風なお姉ちゃんがちょっとクローズないみたいな、クローズ読みたいんだけどみたいなね感じで言ってきたので、クローズの売り場をねこう教えてあげたんですよ。そしたらですね、ヤンキー風のお姉ちゃん、まあ
ちょっとズボンがですね、ずり下がってですね、パンチが見えちゃったんですよ、私。そのパンツがですね、なんと、ちょっと待ったそのパンツがですよ、皆さん、ティーバックでしたよ。おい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 、ちょっと待って、ちょっと待って。おティーバックでしたよ、皆さん。どうですか、素晴らしい。大丈夫、大丈夫。いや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 、ちょっと待って、待って、待って。ちょっと待って、ちょっと待って。そんな感じですよ。カツーさんこんばんは。そういうこと言うね。レーザーワイヤー破壊からのシールド破壊していきたい。あれなんで当たんなかったの今の。おかしくないか。そう、リスがまた変わったぞ。このね、温泉にすごい集まっちゃってるんで。なんだと。いやー、なんかね、2人、いや、いっぱいいるな、あそこ。あそこ多いな。うまっ。ちょっと、今のうまくない？そっから抜くの？ほっ、なんで逃げれないんだいっぱいいるな、あそこ。ちくしょう、いっぱいいすぎだろ。勝てねえぞ。ロットさんこんばんは。おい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 、何が変態なんですか、私の。うまいな、飛び越えられちゃった。裏から湧いた。今ね、3人。まだいるね、そこ。今3人。まだ入れる。はい、どうぞどうぞ、リアスさんどうぞ。顔が変態、顔出してねえよ。顔出してないからね。今日は素の声でお送りしていきます。コールオブデューティーブラックオプス4やっていきますよ。よいしょ。おっといる。左からリアスさんこんばんは。はい、こんばんは。大丈夫。強い。めちゃくちゃうまい。そうね、手元のやつなんですけどね、なんかね、ソフトの調子が良くなくてね。いや、ピースキーパー持ってないんですよ。ちょっと出たらいいなとは思ってるんですけど、ラッキーで出たらいいなとは思ってるんです。そんななかなか出るもんじゃ。ローカスも持ってないです。ドープさんも来る？行くいいなぁ。ちょっとマジか、今の倒せんのけ。いやー、悔しい。敵がこっち集まっちゃってんだよね。お、素晴らしい。はい。お、ベティナイフ。ピースキーパーマジ強かった。ちょっと待って。何一つ当たりませんでしたって。そうだったんだ、当たらなかったんだ。いやーね、そう、課金するほどのね、お金持ってないのでね、私。いやー、うまい。この肩めちゃくちゃうまいですね。加藤さんこんばんは。OK。はい、SR 戦ローカスありです。払い戦にダメポさんやりに行きます。ローカスありなんですよね、確か。なるほど。うまっ。みんなそうすごいね。ローカス手に入れてる人結構いますね。はい。どうした？開け込んだね。開け込んだった。開け込んだったらプロじゃないですか。すごいな。アーケードコントローラー素晴らしい。というわけでちょっと待ってね。今ワイロでローカスするとすごい。
ペさん、ローカス使ってる人間違えて死体打つかもだけど許してね。どうぞどうぞ。あれこれ大河くんこれ違くないか？俺でもなんかね参加方法これ変えたような気もするんだけどな。おっと、ロペさん、賄賂でへえ。そんな甘いよ。甘い？ちょっと待って。これどうやってキックできるんだっけ？桜餅優さん、三角でパーティー管理でうんキックする。これはちょっとね大河くん申し訳ない、キックだわ。他の方が入られるんで。ワッセアさん、フワッシュ。ちょっとケーブル厳しくした方がいいっすよ。オッケーオッケーオッケー。はい、愛獣来たよ。参加できますよ。どうぞどうぞ。煮干しさんこんばんは。タイガさん、参加するときはコメント欄に書いてから参加してください。参加はそうですね、コメ欄から来てね。リアスさん来た。そしてドープさん来るのかなこれ。ちなみにあと1枠あります。1枠。チャンネルさん、弟よ。音じゃカモン。カプーンさん、切り冷めてみん誰なの？霧雨さんはねこのさんはいたった。ちょっと待ってね。行きますよ。霧雨さんはこの方だと思う。AGDP この方じゃないかな、霧雨さん。あ、そう、俺もさ、なんか。いや大層さんこれいるじゃん。サブアカまで入れれないでしょ。兄貴って入ってますよ。リュウさんです。あ、これリュウさんだ。名前変わって分かんなくなってるわ。あ、大河くんこんばんは。あれこれコメント入れてくれたんかな。でも6人だよ。本当だね。入れてないですね。コメント入ってないな。俺入れてきます。いいの竹さん。チャンネルさん。桜餅優さん、抜けそうる？打ちますね。竹さんありがとうございました。音じゃさんこんばんは。お父ちゃんさん。そう、ドープさん音じゃさん。ドープさん音じゃさんだから。伊勢ジャンさんが。ニセジャさん今日来ないんじゃないかな。 BO4 持ってるとは言ってたんですけど、多分あんまりねなんかなんかエーペックの方がいいって言っててあんまり来ない。そう、ニセジャさんも来た。ぽいちゃんいいよ、おいでおいで。どうぞどうぞ。煮干しとチェンです。ワッセアさん、新物欲しいし、ブラックアウトで手上げでもするかな。ああなるほどね、煮干しさん。4キロエンチジさん、ダメ子さん、今ちゃんと。そうですね、参加する際はですねこちら、YouTube の方でコメント欄にね参加 OK ですかっていうのを言わないとちょっと参加されてもね参加される方がいっぱいいますのでよろしくお願いいたします。はい、お久しぶりでございます。リュウさんお久しぶりだね本当に。そうですね。あまりダメディスクとタイミング合わなくて。タイミング合わなかったな。さあこれちょっと待ってね、リュウさんとあとドープさんが来るんかな今。4キロエンチジさん、手かぶっちゃけ。あー来た、おとちゃさんこんばんは。ランボルギーニ欲しいと思ったけど大変だわ。当たり前ですよ。ランボルギーニ高いですから、維持費も高いですからね。年間300万払えないぞ。でしょ。ルーカスにスタビライザーはいらねえな。いらない。ジェイソンなんだとダメジー、ガンダム買って。ガンダム買えねえよ。カブンさん、今当てたんで、ちょっとレベル上げしたくて、ルーカスの。そう、維持費300万。私もローカスも。お、じゃあ私パラディン持ってきますよ。役立たず。すごい、じゃあアローミーの方がいいじゃん。ぶっちゃけた話。はい。あ、そうなんだ。正直ローカスはいらない。いわゆるスプリングナイフと。初期のローカスです。ああ、なんか初期は反射だらけでアップデートで。多分このスプリングナイフっていうのは B ナイフのことですね。でピースキーパーが欲しい。なるほど。そしてできれば SVG の方が良かったんじゃないかという話ですね。なるほど。相手、オッケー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 。じゃあ、音じゃさん、ちょっと1試合いっときますね。自分入っても大丈夫大丈夫ですよ。リュウさんね、リュウさんはこっちコメント入れてくれてますから大丈夫ですよ。ちょっとこの試合終わったら落ちます。あー、了解です。じゃあ、飯になったし。ちょっとローカス見させてもらいますよ。ローカスってなんてどういうこと？何
なんか場所であ、ルーカス。いや、俺はローカスで覚えてましたね。砂嵐だよ。ほんとだ。あー、ごめん。そういう呼び名がローカスで、いやー、砂嵐のマップだった。見てなかった。申し訳ない。いや砂嵐だからこそSR を頑張るっていう。いや、当たらねえでしょ、これ。あ、ゆかりさんこんばんは。じゃあ俺アウトロード使いますね。もうちょいで。はい。カズンさん、でもメガネにしたから大丈夫だ。あ、メガネ。いやめんどくさい。待って。加藤さん、自分がメガネにしてもね、関係ないから。この砂嵐なんか関係ないから。関係ないから。ひーちゃんこんばんは。地声だよ。アフターつけれるのいいよね、アフターメーター。うん。もしローカス出たら私はやけになってシーモの枠47返す&Pの多方の連動版買います。あ、配信外ですか？大丈夫ですよ。あんまり大きい声では喋れねえですけど。痛いやってくれましたね。あー、そうですね。これはね、あー、了解です。おー、気持ちいい。 SR 強いな。コナさんこんばんは。いや、コナさんちょっとね、今それで頑張っておるんですけども、ちょっと待って、なんで後ろから来んの？おかしくないか今のは。いやー、でもこっち味方行ってくれてるから、多分センター集まってくるんじゃないかな。こことかね。あー、そっちか。ちょっと2枚は聞いてないよ。油まだいたんか2枚。申し訳ない。コナさん、今日はいつもと同じ声では違いますよ。はあ、当たる。嘘？変わんない？嘘だ。あんま変わってない？ローカス欲しい。いやー、もう違えたら、もう攻めたらダメだった。今の。ニボヒコチェンです。ワッセアさん、お4の1でバリュー追加されるからブラックアウトのバリューにアタッチメント全部つけれるようになったんだよ。2倍最初つけたら強すぎて泣きました。コナーココナロさん、いつもと変わらない？あ、そう？いつもと変わらないですか？いつもと変わんない？そう？痛い。待って。やばいやつしかいねえんだけど。いやいや、 SR だぞこっちは。優しくしてよ。ちょ待って。今来てるモードでデーモン3枚切るから素晴らしい。レモンさんこんばんは。そうでしょ？変わってるでしょ。ちょっと違うのよ。ちょっと違うよ。今日は口は変わってる。あ、そう嘘変わってない？そっか。いやー、クソエーブした今。もったいない。いやー、失敗したな。あ、オッケー。ちょっとほとんどあれ外しちゃった。後ろごめんなさい。サプレスタイル。あ、やばいなこれ。やっぱ SR 難しいな。反応がね追いつかない。オーケー、ドラッグショット決まったぜ。気持ちいい。いやもういいねよマジで。ほっ、あー、ごめんね。ごめん、カバーできんかった。いやー、申し訳ない。おめでとうございます。そうだからね、ちょっとごめんね、本当にごめん。次から気をつけるわ。あ、いったー。ちょっと待って。いや、こんなもんですよ、チーですわ。まあ、ドミネはそんなことはないと思うけど。ナイス。変わんねんだよな。ルーカス早かったってほしい。
いやいや、ちょ待って待って待って逃がしてもらえない。難しいね。いやー。チャンネルさん、砂ダイヤになったらダイヤ3つ目だね。おココナロさん、ギア50まで終わったんですけど。すごい早い早いむずすぎてやばいです。早い。そんな買いすぎ。あいかん。うわーうわーもったいないことしちゃった。おかしくね。あかん、これあかん。タイミングもさすぎんだよ、これ。いや真っ白だな、見えない。難しいけどおもろい。黒いと小さめの実況チャンネルさん、ギア上がりにくい気がするのは気のせいかな。しょぼん。なんかめっちゃ下打ちしてたぞ今やば。カトゥーさんのことめっちゃ下打ち。欲しいですね。カトゥーさんめっちゃ下打ちされてたよ。なんでどうしたの？コナーココナロさん、ほとんどやってないんですけど。あ、なるほど。遊びに来てた友達にオールでお得意くらいからやらしてたら終わってましたぞ。すごいな。オールでやらしてたってすごいなそれ。はい、わかりました。なるほどでございます。ではそうですね。うわ嘘やーくー今の当たんないか。スナイパー難しいな。今のも阪神なんスでナイパーとやっぱセラフのこれもクソエームしたツナの練習。いやなんかみんなローカス、あ了解か、コバさん了解です。みんなローカス使うって言ってたんでね、ちょっと使ってみたいなと思って。スナイパー使っちゃうよりもバリスティック痛い。あらなんでどうしたの。大丈夫。痛い。ローカスが欲しい。やっぱみんなローカス欲しい。まあまあまあでもあ、パスマグまで出た。好きな武器使えばいいんですよ。よいしょ。でもねもはあなんで待って待って待ってうわ危ねえ。そうだね、なんかねバリスティックはねめちゃくちゃ強いって聞きますね。あそこにおるんか。いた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 い。いやいた。カップの命中率が悪くない？そうなの？カップでも使いやすいじゃないですかこの武器は。リアスさんまさかのリアスさんが苗落ち。まあでもね、あら外してた。痛いそうそうそう私だからですよいやスナイパー難しいな。でもまあスナイパーはねこんなもんでございますよ。カトゥーさん私の命中率悪かったですか？私は悪いですよ。そんな良くないはいコナさんまたね。了解です。カトゥーさん了解了解。いやでもハンドガンはねばらまくもんですよ。いやカートゥーンネットワークじゃねえから。あ高評価ポチありがとうございます。はいおかえりいや SR 頑張ったけどこんなもんです。参加したい。ちょっと待ってね。はいちょっと待ってね。今あれひょっとしてこれちょっと待って待ってこの AGDP はタイガさんかな。あ終わりましたあそうかこれがタイガくんね。はいはいどうぞどうぞ。タイガくんどうぞ。本当だね今6人になっちゃったねこれで。やばいな。じゃあどうしようか。もう1試合ぐらいしてから交代でいきましょう。で最初からいるのタイソンさんだからタイソンさん交代でよろしいでしょうか。
ダメージこう俺こうだバカだから俺が抜けたら抜きねえじゃねえか放送なんねえじゃねえか。それともあれする ?SR 戦行く？ SR 戦ありじゃないですか。早くねえか。早いね。エンブレムが変な人から順で抜けていく。俺じゃねこの変な顔のねアンパンマンね。女の子だから。あ、自分可愛い子だ。加藤さんはこれ何なんだ。なんか黒乳首みたいになってるぞ。乳首じゃねえかよこの野郎。コートが一番わかんない。待ってウータンわかんねえよ。これでウータンってどういうことだわかんねえよ。これでウータンなの？これがウータン。上ダメポンってなっちゃうよ。ダメっぽそうこいつこバカ俺だよダメっぽ俺じゃねえ。そうじゃねえ俺もそう俺だよバカタレ。俺抜けたらダメじゃねえか。じゃあこの試合終わったらじゃあ SR 戦行こっかみんな。本当はねもうちょっと公開やってねティア集めたかったけどね。スナイパーならスナイパーもだよ。SR 持っていくまた。じゃあ SR でいくか。ちょっと SR でプラス取ってみたいな。黒いとひさめの実況チャンネルさん。あ、砂限定でアイアンサイトの5種化で4キルかましてベストプレイヤーの全部ワンショット。お4キロエンチジさん、スラセンワヤ、ワラ、カプーンさん、自分で考えることをしないだろスペシャルドミネーション期待されるんだよ。すごいうん長く続くっていう神ゲー。そうなんだ。50対50のやつ。カプーンさん、逆に感謝してほしいねこのエンブレムに。SR オンリーのはい試合があるんですよ。SR のみの逆に感謝してほしいねこのウータンのエンブレム。さあ行きましょゲームですか。どんな感じだろう。さあこれこっから抜けるんじゃないかワンチャン。やばいなあれ見てたな。う。引っかかってる。いやナイスカ上なんだ今の。わあ当たんねえ。ナイスキル。タイソンさんがあらナイス。いつもダメで俺の名前言うと感動死んでる。もう一枚いるんだけどどうしようかな。おお当てていくキボティー。実況チャンネルさん、砂使うときはいつもと釣ってるからな。ダラコッキングが邪魔。やっぱねドープさんみたいなコッキャンとか覚えないとダメかもしんないね。ああいうのあんな近距離で外したらもう無理じゃ。コッキング入っちゃって無理だな。ナイス。黒いとひさめの実況チャンネルさん、探検あんまししないんよ。で4キロエンチ時間、スラセンの更新しておきました。SR ありがとうございます。いやーうまいな。間に合わない。危な。ナイスライトニングストライク素晴らしい。で4キロエンチ時間、ルールを少しだけ変更します。スラセンルール、武器はパラジンは、コシャカは、ロフスのみ、アタッチメントはサイトはなしでコカはレーザーサイト移動から3つまで。ナイスカバー。逆だねこれ。なんと後ろ裏から来てた。いやーうまいな。サプレッサーで裏から来てたわ。やりますね。そうなんだよ。黒いとひさめの実況チャンネルさん、ローカスね、拾えば使えるか。もうちょっとさ、わあうまい。ダメージね。いやー倒せたけどな。ローカスは拾えば使える。やろ。痛いうまい。誰だコミュニティこうしたの。ごめんなさい。ま、こっちから出てきたんじゃないですか。あらちょっと待ってごめんなさい。
ナイス。この野郎はいよ。ナイス。いきなり当たらなかったから崩れてはいしょ強いわああドラッグショット当たらなかった。ラグくないですか、ここ。ラグ。いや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 、ちょっとやばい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 。よいしょ。ここめっちゃラグ。まあじゃ黒いと小さめの実況いや、ラグ、ラグ、ラグ。ほとんど頭の差寄ってんじゃん。わら。あ難しいな。チャンネルさん。頭の上な。しょうがない。めっちゃここ。翔さん、こんばんは。いや、翔さんこんばんは。めっちゃどくたびにラグかかんねんだけど。みんな、翔さん。そう通報しました。なんでだよ。マジ。めっちゃラグ感じますけど。おー。いやーうまい。お魚さんいるよ。嘘だよ。嘘だよ。ありがとう。 4キロエンチジさん。稲翔さんナイス。いやいや、おかしいだろ。それおかしいだろ。そこナイスおかしいだろ。通報しました。ナイスって。外した。オーケー、いただける。ナイス。今のローカスこれ、ドゥーン、ドゥーンは。これローカスすんごいいい音すんだけど。4キロエンチジさん。ダメゴミ粛清よ。全然変わりませんよ、全然。あー、なるほど。おっあ加藤さんに投げちゃった。それしてくれないの？ほっイラッとしました。なんでだよ。おかしいだろ。イラッとしました。やれや、ちゃんと。やっちまったよ、今。お子さんだな。ごめん。投げちゃそう、投げたの俺。ごめん、ごめん。加藤さんごめん。う。許すまじ。許してやってくれ。頼む。許してやってくれ。翔さん。嘘だよ。嘘だよ。はい、外していく。すごく薄くないですか、使う。いいローカスあれですね。空中のあれやってる感じ。やんのか。黒いと小さめの実況。やんねえよ。やっぱコットのガチャは闇。コットのガチャは闇。はっきりわかんでね。だからワイラで新聞引いたときはめっちゃ嬉しい。そうだよね。そういうので弾ければね。4キロエンチジさん。来てるよ、こっちから来てるよ。なんでなんで俺にイライラするんだよ。おかしいだろ。おかしくないか。あー、ほんと。ナイスキル。素晴らしい。センターだね、あとは。なのにね、そうなって見てもかなって思う感じだよ。あとよ。スーパーオカモッちゃんさん。で、普通に来てね。あ、岡本ちゃんこんばんは。いてーかもしれない。かもしれない。痛い。ただいまボタラにはまってるあ、動乱類が多すぎる。あー、そう、動乱多いよね。いらないよね。はい、岡本ちゃんいってらっしゃい。モカさんとこ行ってきて。今日ね、モカさんはね、違う違う、フォートナイトの方やってるんでね、参加できるよ。見て。さあ、こちらカートゥーさんが決めていく。うまい、うまい。いや、うまいな、エイムが。あ、ボーダーライン、ランズボーダーラインじゃなかったっけ。ボーダーラインってゲームあったよと思うんけど。了解了解。じゃあちょっと待ってね、この試合終わったんで、今ちょっと SR 戦ね、早めに試合ますか。今日はね、オーバーウォッチ関係ねえよ。どうしたの？ボーダンラモガマルさん、生卵さんこんばんは。こんばんはでございます。じゃあちょっと待ってね、今1回抜けて9月に3が、あ、なるほどね。はい、リアスさんお帰り。なるほど。マーセリンさんこんばんは、こんにちは。マーセリンさんにデスビームですよというね、これはね、今日はやめていくという感じでございます。100円ですよ。100円なんだ、安いね。
どうぞどうぞ来てね。あ、来た。福山さん。はい、生卵さんも行ってらっしゃい。モガさんによろしくね。はい、復帰します。どうぞどうぞ。はい。ローカスってありな。あ、ローカスはありですね。マーセリンさん、私も帰宅してる。気をつけてね。 SR 戦のローカスのアタッチメントダメなって言ってほしいんですけど。あ、サプレッサー絶対ダメです。あ、サプレッサーはさすがにダメか。サプレッサーきついな。そんな武器持ってねえよ俺。ラピーファー。ラピーファラピーファー SMJ カットとかでいいんですかこれは。ーいいんじゃないですかね。3つまででやってもらえればね、サプレッサー抜きで。あ、ローカスです、ローカス。コシカ。パラディン、コシカ、ローカスのみでございます。使っていいのは。ローカスってなんだよ。新しいやつか。そうですね、一応、BO3 から。あ、了解でございます。はい。そんなもん持ってねえよ。俺も持ってねえよ。はい。そうですね、基本的には。ただ、あれは本当は使ったらダメなんで。あ、ひーちゃんやりね。ちょっと待って。あ、了解了解。待ってよ。今まで河川さんがやってたはい。がはい。別の人の権限移行したもんで、ああ、なるほど。またルール変更になるんで、うん。ちょっとまだなんとも言えないですけど。なあ、まあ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 、その時はその時ですよ。本当はトラッカー使った、トラッカー使ったらダメなんですけど、一応自分のとこは OK してます。デッサと、ガンホーだけなしにしてるんでね。ね、俺の ID、新しい ID なかなか良くない？はい。昨日聞きました。マーセリンさん、俺の ID。マーセリンさん、ありがとうございます。チャンネル登録ありがとうございます。今日は、あ、実にありがとう。ありがとうございます。本当にありがとうございます。私の声がね、ちょっとフリーザっぽいかもしれないんですけども、今日はね、素の声でやってきます。あ、金欠さん、こんばんは。すごい。はい、こんばんは。ありがとう。するの忘れてた。あ、いやいやいや、大丈夫ですよ。オッケー。ちょっと待って。ちょっとおかしいだろ。なんでだよ。いや、ヤクルト飲むの忘れたって。これだったんで、いや、してください。ありがとうございます、本当に。たけさんいます。さて、ダメだったら自分カストマグに切り替えますね。オッケー。牛乳うま。ちょっと待ってね。確かラピッドファイアと FMJ はないと多分国家光らないんで絶対。はい、皆さん準備は大丈夫ですか？大丈夫ですか？俺やってやるから。さあ、加藤さん、リアスさん、大河くん、霧雨さん、リュウさんですね。相手にうんこじゃねえか。埋まってた？どうぞどうぞ来てよ。もしあれ、もしひーちゃん来ていいよ。あとね、2つ空いてるから。入れるよ、入れるよ。ひーちゃんまだいない。ひーちゃん来てない。うん、あれにできますからね。ゲームチャットに行けば。多分大丈夫かな。あ、金欠さんもどうぞどうぞ来てください。じゃあゲームチャット移動しましょう。はい、というわけでゲームチャットの方にやってきました。これで今ひーちゃんが来ましたね。これでひーちゃん来て、金欠さんが来れば 5on5 の SR 戦。なんでだよ。ゲームチャットにしちゃったから聞こえてる。聞こえてるわこの野郎。あ、これもう分かった。こっちやな。誰だダメポファッキューとか言ってたらこれやろう。山上さん向こうに送ろう。加藤さんと組ましてあげます。ダメポファッキュー。実にいや面白くねえよ。おかしいだろ。ファッキューじゃねえよ。金欠くん来るから55に。そうです、5on5。コバさんも来るって言ってたんだけどね。コバさんが来ないな。なんでだろう。お前ら大概にせえよ言われますよ。言われますよ多分。ガチャでハゲたから。あ、来た。いいね。よっしゃ。
実に面白い。多分ね、コバさんも途中参加するかもしれませんが、こちら、5on5SR 戦でございます。 4キロエンチジさん、吸血小僧、あれから分かってるよ。ね。なんで脅すんだ。兄弟1パーティ選択しなくてもプレステボタン長押しでパーティ設定いけるやん。そうだよ。なんでアイジャックスさっきも消したのにな。これバグかな。はい。どうしたタイソンさん。吸血小僧さん、このメンバーなら励ますよ。これバグですよね、やっぱり。カプーンさん、初めて知ったわ。このメンバーなら励ますよ。その時ダメだったっていう選手がはいなんか何がダメだ。さあ、見てってください、マーセリンさん。我々のね、デスビーム合戦。ね、素晴らし皆さん行きます。黒いと下目のい。いや、そうだね。今日はタイソンさん、じゃあお願いします。パラディンにアタッチメントは甘い。かっこよすぎ。さあ、ちょっとね、SR を結構使ってたんで、だいぶ、バカ、俺を撃つなっつの、バカ。でもいい音。後ろおるし。おいしょ。山上さんにデスビームと。いただきましたよ。はーい。外してく。メディックを片付けた。いや、うまい。大河君うまいな、今の。素晴らしいショット。はい、素晴らしいクイック。さあ、2on2、すごいいい試合。霧雨さん、そして、オートジャさんが、あオートジャさんが抜かれていく。うまい。加藤さん、うまいな。やりますね。いいショット。これが、加藤、あ、私ですよ、ベストプレー。素晴らしい反応。カプーンさん、なんかね、当たり判定おかしいんだよ。見せんだよ、じじい。なんでだよ。なんでやねん、あいつら。加藤さんがなんでやねんって。もうダメじいさんがなんでやねんって。いいじゃん。たまにはいいじゃん。たまには俺にもベストプレーくれ。たまにだから。チーターいんだもん。チーター、どこにいるんだよ、チーターなんていませんよ。ここ来るんだけどね、大体。あらあらしょう。あ、本当だよね。いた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 。あ、あれ、なんで二人もおいしょ、加藤さんゲット。よーし、あと3対2。バカ、俺を撃つな。俺を撃つんじゃねえ。スノックに1枚。あ、トイレだね、トイレ。いるいるいる。アックス、あ、ちょ、全然違う。はい、コバさんどうぞ。ナイスキル。あ、いた。ほっ、アックス投げていく。デスビーム。あ、遅い。いや、ナイスキル。素晴らしい。なんで弱すぎるんですけど。ちょっと待って。なんでジジイしないの。その程度か。その程度か。だって弱すぎるんですけど、どうすりゃいいですかね。あ、うわなんかいた。感覚、もう完全コスパ感覚。マーテリンさん、うまいっすな。いやー、深いもんは。あれ、当たってねえよ。一日なんかね、まあ、こうスナイパーはね、こんなもんでございますよ。スナイパーはこんなもん。奇数だから行く。オーケー、タケさんおいで。お、うっそ、うまっ。いやー、山上さんやりますね。やられていく。あお、かっこいい。これローカス。タイソンさんがローカスを拾っている。さあ見せてもらおう。あ、ほんとローカスだね。この周りの、いやー懐かしい。スコープの周りが感じがローカス。完全ロマンで IG っていう自分はさあ自分はジョイ補正をかかることを信じてますか、ローカスの判定の。音でやっぱちょっと重たくなってるね、前より。反射結構かっこいいですよ。か、音はかっこいい。まあね、しょうがない。ローカスはね、ぶっちゃけ2回当てることないっていうのあれですよね。さあ加藤さんがベストプレイヤー。はいはい。カプーンさん、うつまみんなやったわ。あの野郎絶対次やっつけますよ。
や、うまかった。新設小僧さん、竹さん味方かよ、わら。あ、竹さんじゃあ次交代しようか。入れ替えよう。金欠さんとは別々のパーティーにしますよ、じゃあ。さあ、勝負だ。さあ、6対6でございますよね。6対6。勇気愛姫ゆき、有瀬さん。あよいしょ。連中は終わりだもったいない。だよガンミーガーをつまんねあらうまいな。加藤さんやる今の。有瀬さん、チャンネル登録者数78人になりおー、アリスさん、ヤッホー。やって素晴らしい。これからもどんどん伸ばさないとね、アリスさんも。楽しみに待ってますよ、アリスさん。あれ、なんだっけ。なんか、わあ、惜しい、ひーちゃん。いや、みんなやられた。ひーちゃんのみや。ダメだ。しっかり狙った方がいいな、これは。決めろ。 8対4じゃね。うまいえな。脅威を処理したからの。いたね、いたね。勇気愛姫ゆき、有瀬さん、それができないかもなんですよ。なんでだよ。できないのかよ。ナイス。楽しみにしてたのに。絶対加藤さんとか見に行くよ。アリスさんがね、生放送したら。さあ、ベストプレイこちら、コバさん。カズンさん、新武器使えた。新武器使えた。使えるんだ、新武器。勇気愛姫ゆき、有瀬さん、ごめんなさい。いや、謝らなくていい。大丈夫、大丈夫。しょうがない。やっぱ親にダメって言われたらダメだからね、それは。生放送はできないから。ショットガンだや。ショットガン。そうなの？いない。やっべえ、山上さんいた。いや、惜しい。あ、繁盛かよ、バカじゃん。おいしょ加藤さんごめんねやってやったぜ。やべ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 。おい、あ、バカ殴ったらダメやめてー、死にたくない。ナイス、素晴らしい。今、殴った瞬間を見てた。それはね、私の症候群。優しさ、優しさ。テンパると殴ってしまう。さあ、ベストプレイこちら、コバさん。うまい。テンパるとはいいよ。ジジイはいいよな。ジジイバカなしだよ気づいたら殴り殺したよね。間違えてうまい。一回止まるの。一日すんの。ナイスショット。ブラックアウトもちゃう。よーし、やってやんよ。まだわからん。まだ勝てる、これは。あれ、来ない。いい、もったいないしょ、ブルちょっとこっちから行こっか。はい大河君ごめんよ。あ、もったいないな。わおおい、設置ナイス。飛んでったね、今なんかピシューンっていた。オーケー、いただきましたよ。リアサニーデスビーム。おもじい、はい、リラさんこんばんは。出雲リナッチ&ショートラさん、ホモーバー。ホモーバーじゃねえよナイス、素晴らしいショット。いや、なんでもありじゃねえかよ今日は素の声でやってますよ。ああ、ローカス。どうかそうっすよ。さあ、ベストプレイこちら、リュウさん。そんな時持ってね。あ、でも反射だね、やっぱ。有瀬さん、なんで踊ってみた投稿できないかというと、編集アプリ何使えばいいのかわからない。編集アプリを何使えば、あ、でも編集アプリ一応狙わなきゃ。多分編集アプリで検索すればかかると思いますよ。引っかかると思います。有瀬さん、あー、なるほど。課金、そうだね。上。なんだ当たらんかったから今のあの野郎。出雲リナッチ&ショートラさん、ひーちゃんいるの？ひーちゃんいるよ。ひーちゃんいるよ今日。ひーちゃんいるよ。今一緒にやってる。ひーちゃんはね、有瀬さん、これ手が出ないし。手ができない。そうか。これひーちゃんね今。はい。今入った。さあ決めるか。反射かわいそう。
さあ便所にいたのを倒していく。さあ4対3。さあ最後の試合。イグノリナッチ&ショートラさん、フーチャンピョン。いやうまいね。さあ決めるか。さあひーちゃん頑張れ。ひーちゃん応援してる。りなさんが応援してる。頑張れ。ああ山上さんに抜かれていく。さあワンオンワン。アックスが飛んできてる。イグノリナッチ&ショートラさん、上さんか初段。ウエタンはね今日来てないね。さあ反射、うおい決めてく。間に合ったかこれ。すげえいい試合か。まさか間に合わないか。めっちゃ GG な試合。いやーうまい。うん。俺じゃね絶対俺じゃねえな最後俺だって来たね。じゃあそれベジータさんだからさあベストプレーはこちらタイソンさん。うまい。さあ皆さんもしよかったら加藤さんもう2人で50人です。チャンネル登録お済みでない方加藤さんのチャンネル登録お願いいたします。そんなバカな加藤ちゃん俺チャンネル登録してね。山上さん気づいたらなんか、はい、また5人増えてたんだよ。オーケーじゃあ金欠さんね。金欠さん移動しようか。130人になってた気づいた。こんな感じ。はい、ローカスいいですね。それもちゃんとなってる。オーケー。ローカス俺にもよこせよ。ローカス使えないんですよねこれやっぱ持ってないと。そうですね。多分使え上だな。あ使えないですね。んちょっと待って。ローカスってこれベンデッタっていうのがローカス。全然違います。えどこスナイパーライフルないよ。はいバカには見えない。俺にも言ってるってことだな。ああナイステーキ。兄じゃ音じゃっていうチャンネルの登録お願いします。自分はあるんで多分見えてる人です。手に入らないと見えなくなってるそうです。なるほど。さあやっていきますよ皆さん。2戦目でございます。いい試合になるんじゃないですかね。これはまたすごく GG な試合でした先ほど。課金するんかい。あ本当ですよ。タバコはねダメだからねみんな気をつけないとね。タバコを吸っちゃダメだよ。ピック率の少ないコシか。タバコめそうだよみんなタバコはダメだからね。あ間違えた俺コシカにしちゃった。人のこと言えない確かに。いたな両端やっぶな。オーケーカートゥーさんゲッツ。なんだ敵ビビってるのか。おあと1人。ナイス。無理でしょ無理でしょ今の。いやいやまあこれは運が悪かった。運が悪い。もろた。いやこう言うてこっち1回負けてますから大丈夫ですよ。コバさんタケさんと当たってんのか。そうこれ当たってるんですよ。うまい。やりますね。はいなんでダメポファッキューなんだよ。ナイスファッキュー。いや違うだろ。ナイスファッキュー違うだろ。
待って、そこの家の中いっぱいいるよ。よいしょ。ナイスナイスカバ水森マッチ翔太さん、無視すんな、だからいいのだよ。ー。いやうまい、いやうまい、加藤さんそこの隙間抜いてくる。同じとこにいる。うまい、メディックを始末し素晴らしいショット。無視すんなよ、ファッキュー。いやその変な顔やめなさい。うまい、決めていく。さあ、うわーうまい。もう一人いる。さあワンオンワン、決めここのやつ。コバさん対加藤さん、果たしてどちらが勝つか。やる、素晴らしい。いや無視してない、無視してない、無視してないよ。じゃあイケボイケボって言われたんでね、いいな、無視してないぜ。なんか突っ込んでほしいよね。おいくそ、おいおいやめろ。さあこちらベストプレータイソンさん。ゲスボ言うなよ。うまい、よく抜いた、素晴らしい。大概にせえよ。なんでだよ。大概にせよ、なんで言われる。水森マッチうわー死にそうって、死にそう言わない。たまには言わしてくれ、俺にも。臭いって言うな。ああ加藤さんもうやめてそれ。さあ金欠さんを見ていきましょう。決めるか。うまい、もう一枚。後ろに誰かいる、後ろに誰か来てる。うわやられた、味方が。ごめんなさい。決めるか。出た。いやもったいないもったいない、いけるか。だってスティック動かしたらうまい。たんだけど。さあ金欠さんが竹さんを抜いていく。タイソンさんがやらかった。なんでだよ、怖くないから、怖くないよリーナ。ベジータ素手で待った。え当たっちゃった。マジか。素手でやった。あらそれいかん、やらか金欠許さん。した。いやー、さあタイソンさんがワンオンワンじゃない、ワンオンツー、いや抜かれていく。最後は加藤さんが抜いていく。ごめんなさい。やる気はなかった。びっくりした。びっくりした俺。つくしゃ。今日。しゃって。大丈夫大丈夫、問題ない。二人が煽り合ってるんだが、タケさん棒立ちはダメですよ。後で参加するとは限らない。イモニーさんこんばんは。大丈夫よ。もっとイケボの人に言われたい。なるほど。言われてますよ。お、もったいない。ほい、いかん、これあかん。いやー反射か、タケさんやる。ちょっと遅かったの打つの。さあお父さんがあっと後ろから来てる、挟まれている。ここでやられる。今度誰がイケボ選手権か。ああいいね、やばい、タイソンさんがリロード入っちゃった。え、リロードできてない。うまい、うまい。よいしょ。鶏がいる、鶏が鶏がいる、鶏がいる。うまい。あー、タケさんを抜いたのかね今。そして山上さんがタイソンさんを抜いていく。俺ツインと俺でしょ。絶対ベストプレー俺でしょ。ベストプレーはこちらタイソンさん。ツイン取った時はね。いやよ。おい、鶏はゲームできませんよ。おお、流れるようなショット、素晴らしい。いいショットでございます。さあでも試合が、おお危なっ。イケボなら天竜。4キロエンチジさん、イモさん参加するとき自分と交代なんで言ってくだされば助かります。おいしょ、おいしょ。ヒーちゃんゲット。
どっちかな。 B の方いるぞ。センターにも出てきてる。あ、よいしょ、山上さんゲット。オーケー、大河君もゲットいただきましたよ。そうそう、俺しか当ててこないんですけど、とつるでかっこいいブーイングなんですよ。ブーイング。タイソンさんに対して。大将さん多分ね俺しか狙ってこねえんだもん。いける俺のことかな黒いと下目の実況チャンネルさん。ダメ引いてねありがとうね。え。なんじゃねえか。おっと、ロペさん。すいません、ちょ今日イケボ俺のいや、ドープさんイケボでしょどう考えてもイケボでしょ。いい声してるもん。俺もそんな声になりたかったぜんなあ、山上さんがいた。キラッと出てたね今。いやー、失敗したな今の。敵の歩兵を排除した。大丈夫。4、3、いい試合。まだわからない。さあ、やばい。あれはやばいぞ。右側がやばい。うまい。ドープさんが抜いていく山上さんを。あ、うまい。ディアスさん2枚抜き。さあ、ここで。いや、コバさんがまさかのミスった今。ミスエイム。見てしまった。さあ、これ。金欠さんが。どうするか。やばい。うまい。あはい引っかかかわいそう引っかかっちゃったよ。あー、了解です。了解です。わかりました。トープさん OK ですよ。最後だけも。さあ、こちらリアスさんがベストプレイヤー。了解。ひーちゃんまたね。ありがとうございます。お風呂とご飯まんま食べてくる。了解。ナイスショット。素晴らしいショットでございます。いいね、素晴らしいね。いやー、でも惜しかったな今の試合。はい。俺ダメージ、俺よりしたあれうるせえこの野郎。いいんだよ、いいんですよ、楽しめれば。じゃあちょっとね、今ひーちゃんが抜けたのでここやりたいっつってね。なんかアーセナル意外と人気あるんで。いや、ボトカ呼ばなくていいからボトカさん来ないから。了解。コバさんこっちかな。じゃあさあ皆さん準備はよろしいでしょうか。 5on5 に戻ります。あ、了解でございますいや、ジャンヌ呼ぶねとか呼べない。来ないから来ないから。霧雨さん、じゃあ大河君とこ。ハセシさんならハセシさん。ハセシーさんも来ないです多分マジかよ。ハセシのママならたまに来るんですけどね。ハセシママが来るんですけど、ママなら来てくれるんですけどね。ハセシさんは来てくれないかな。オッツンと兄者がいいかなグリードさん来たらもうみんなもう喋れなくなるわ。さあ頑張ってやっていきましょう。いや、おついちさん来ないよしかもそんな声じゃないよ。じゃないよ。あ、リヴァイさんこんばんは全員潰してやるさあ、ドープさんが全員潰してやるというの宣言。これは楽しみですよ。さあ、霧雨さんがね、敵に行ったんで。はい。あ、待って、ごめん、ちょっと待って、間違えた。多分まだ帰れるんじゃないですか。帰れないかな。あ、帰れなかったか。ちょっと遅かったんか。さあ、攻めていく、ガンガン攻めていく。中古と相手用に一人で2人。いない。珍しい。いないよ。ここ大体いるのにね。いないよ。いるよ、そこ。角っこ。あら。ああ、もったいない。おいしょ。タイガくんゲット。あかん、2人寄った。いやー、リュウさんに抜かれていく。惜しい。いやー、金欠さん抜かれていく。さあ 2on3。さあドープさんは
守っている、防衛している。いやー、うまい。加藤さんがドープさんを抜いていく。いや、惜しい。コバさんが外すクイックショット。さあ決めるか。外す。今日は何かが違う。そう解除してる、解除してる、解除されていく。おっと、ロペさん、そろそろコントローラーやばいやばいやばい投げようと思ったら全然違うところで飛んでったんだけど。やばい、ドープさんがどうしたんだドープさん。モブプロさん、また今度ボイタ付きヘッドホン買います。あー、了解でございます。うまい。芋2代目さん、よっしゃいくぜ。どうぞどうぞ。なんではい、イモニンさん来たらね、多分ね、また変わってきますからね。よしよしよし、やっぱうまいね。今回、加藤さん、霧雨さん、龍さんがね、ブイブイと言わせております。いいよ。そうなのまあ、負けてる方に入ってくれればね、助かりますよ。4キロエンチジさん、またきついになる。またきついない。竹さん来る？芋2代目さん、僕クソザコなんて。クソタコだよ。うおー !B 設置。さあ、ここ行くと死にそうな気もするけど。外す。よいしょ。解除解除。あれ終わってんじゃんこれ。よいしょー、やったぜなんかめっちゃー、やったぜやったぜ。もういいやこれ僕持ってきますいやいや、それスナイパーじゃねえから。さあベストプレーはこちら。フィッシュっていう SR 持ってくれ。俺もフィッシュっていう SR。射程距離おいすごい短いショットガンですけど決めていスナイくパーですけどスナイパー。射程距離短すぎなスナイパーだな。ショットガンはねSG ですからね。それ言うなら連射で超連射でザクましょう。バカ野郎。いる。危ねえ。頭出してたね今。ちょろっと出してた。当たってなかった今の。もったいない。もったいない。いやもったいないな。オーケー。うわもうないわオーケーいただき。タイガくんゲット。はいあ、痛い。オーケー。山上さんに勝っていく。いただきましたよ。200キルがおっと、ロペさん、安定禁止ローカス禁止ローカス禁止。なんでどうしたの。反射がひどいからパラでもそれ上手い人が言うからねローカスもうコーヒーじゃないもんそれいや好き。知らねえのよ。いやいや知らねえのがしょうがない。SR はこんなもんですよ。SR はこんなもん本当に。荒れてるな。タイソンさんじゃなかった。リヴァイ兵長なんとかお願いしますよ。次荒らしたやつは肉をそぎ落とすぞって言ってくれればね助かります。めんどくさいんかい。よいしょ。いないね。なんか爆発したよ。どこ ?B かな ?B だねこれ。やべえ、あそこの上か。あれはやべえ。ナイスキル。危ないよ。上か。ナイス。おおタイソンさん解除してく。うわないわそれはないわナイス。ないわ。 KY だわいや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 マジで KY だわいやいやいやこれタイソンさんがね、素晴らしい。いやせめてキルしてからにしてくれませんかねフッキンコイン
プチプリンもうあれじゃないですか、もう1対4になった場合はもはいう武器なんでもいいんじゃないいやいやおかしいおかしいサーブで。さあそれだとみんなショットガンで。いやいやまあまあまあ好きな武器をね使うのはいいんですけど、いやさすがあ間違いないごめんちょっと待って三角ボタン長押しちゃった待って待って待ってこれ俺死んでくるこれごめんごめんこれ俺死んでくる間違えて使っちゃったよ。いやー申し訳ない。うまいカートなんでそこだけ若干リファイヘッジ入ってたんですかカートうまいタケさん抜く。出雲リナッチ&ショートラさんマジダメポいや意味がわからないマジダメポどういうこと出雲リナッチ&ショートラさん嘘どうしたいや惜しい。さあ決めるか。さあ奥まで行っている。最後はイムニーさんを決める。ないないダメでしょ。いやいやあ US さんこんばんは。あこれ私です。間違って出しちゃったんですよ三角ボタン長押ししててこれなしでしょ、やり直しでしょ。なるじゃないですか。オッケーオッケーオッケてか UAV 出た時点でもう全員出雲リナッチ&ショートラさんイメージ分かってるんだから知るべきでしょ、そこは。出雲リナッチ&ショートラさんー申し訳ない。出雲リナッチ&ショートそれラさんはないよ。いや、まあ、一応セルフキルしてる。セルフキルしてる人もセルフキルした。ウエスタンさんリナさんやったぜ、壊してやったぜ。本当だよ。一瞬で壊されてびっくりした。加藤さんがね、素晴らしい。フブジ2ついてるんでしょあれ。一発で壊れましたね。素晴らしい。やってくれるぜ。すぐビッグしないと。出雲リナッチ&ショートラさんねえ、スコアストリークちょっともうごめん。なんでこれついてんの削除。あれ削除。これあれどこなんですよ。ほら、意味ねえっすよ。結局意味ないからあれ。さてエンチジさん皆様ご視聴ありがとうございます。あー、やたかさんお久しぶり。こんばんは。あやたかさんこんばんは。何もつけないでロックしたんだね、自分。はい、こんな感じで。ペイロード SR 戦やっていきますよ。出雲リナッチ&ショートラさんあ、なるほど。皆様いらっしゃいませ。チャンネル登録、高評価をお願いします。霧神ね、なんでだよ。関係ねえじゃねポチッとしてください。ツールなどは概要欄にあります。庭不快なコメントはしないでください。ゆっくりしていってね。はい、ひーちゃんおかえり。スムジの方が死ぬ気がする。スターが使いこなす男素晴らしい。 T4 キロエンチジさん。やはりアーセナルはミワ。出雲リナッチ&ショートラさん。キャッキャ。クロエとヒサメの実況チャンネルさん。お風呂上がっておみんな揃ったね。ニヤカを使いこなす男。出雲リナッチ&ショートラさん。ヒーちゃんぴょん。ぴょん。あペイか。俺のテリトリーや。かっこよすぎる。ウエスタンさん。俺もお風呂は入りたい。あ、いいですね。お風呂みんなで入ったらどうでしょうか。素晴らしいと思いますよ。ね。お風呂。クロエとヒサメの実況チャンネルさん。リナッチ。よしよし。あやたかさん。なんであやたかさん美容法売っちゃったのマジで。混浴しようぜ。オトちゃんが混浴しようぜ。オトちゃんが混浴しようぜなんて言わないから。誰か起きた？出雲リナッチ&ショートラさん。いや、落ちてない落ちてない落ちてないよ多分。だってチーム変えちゃった。あなるほどクロエとヒサメの実況チャンネルさん。混浴はちょっと。興奮します。そりゃするわ興。奮しますね女の子と混浴なんてね、もうそんなの興奮しない男の子いないから。何あやたかさんはい、おさんの方が面白くて。あらら。出雲リナッチ&ショートラさん。混浴とはウエスタンさん。混浴とはね。隠せクロエとヒサメの実況チャンネルさん。あ、ダメ D だけはタルブロね。なんでだよ、おかしいだろ。ここいるな。クロエとヒサメの実況チャンネルさん。男と女が同じ浴槽に入ること。そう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 。混浴ね。出雲リナッチ&ショートラさん。タルー、オースト、ロペさん。敵と立ち回りが噛み合わん。わら。噛み合わね出雲リナッチ&ショートラさん。はい、なるほど。え。はい、なるほど。危ないよ。ウエスタンさん、エッチじゃん。いやー、下手こいた今の。もったいない、ごめんなさい。クロエとヒサメの実況チャンネルさん。とりあえずダメ D の悪の手からリナッチは。いや、待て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 。私はそんな悪いことしない。頑張って金欠さん頑張って。ごめんなさいごめんなさい。あーごめん。
かいるんだけどなんかいるなんかいる。いやロリコンじゃない、ロリコンじゃないよ。あ、俺なの？なんでここで？なんでここで？いや悪じゃない悪じゃない悪じゃないよ、多分悪じゃない。ね、じゃあ怒ってさあやってやんよ。待ちなさい、ちょっと待って待って、ロリコンじゃないよ。音じゃ、俺はロリコンじゃねえ、バカ、ロリコンじゃねえよ。いや絶対悪じゃないし。いないね。ほっ、やばい。やーカツさん痛い。連中はロリータコンプレックス、いわゆる幼児体型が好きな人だったかな。違うよ違うよ、違う俺はそんなことないよな、大層そんなことないよな。いや違います、それはロリコンじゃないです。さあトップが、あーやばい、トップさんがうまい。山上さんを抜いていく。あーうまい。いやートップさんが大河に抜かれていく、素晴らしい。みちおさんこんばんは。いや素晴らしいショット。冷静に抜いていく。すごいショット。ダメポのイケメン風な声が耳障りなのでなんでだよたまにはいいんじゃないか、タケ。俺の声、こういう声もいいんじゃないかおい笑うなおい笑うなおい笑いすぎだろ、笑うんじゃねえよ。あれこっちからのナイス。おいキモって言うんじゃねえよ。あ待って、うまい。メディックを始末した。ちょっと間違って落ちちゃった。素晴らしいそこは三米海洋圏ですよ。うまい。いやタイソンさんナイスショット、素晴らしい。何ダメージしてるフィギュア。いやスライディングしたら落ちてた俺よりひでえ。まあこっちも避けようとして落ちてる人いるんだけどね。俺だよ。足場が足りなかったよ。うんさあみんなやっていくぞ。敵を殲滅するんですいやイケボのつもりじゃない、イケボではない。おおうまい。お怖いなこれ、こっちにもおるしな。おいしょ。なんでいやーミスった。大事なこと言った。ごめんなひーちゃん、ごめん。いやうまかったな今の。さあ大将さんがペドフィリアとは幼児、小児、一般20歳以下を対象とした性愛、性的指向のこと。なんてこったペドと呼ばれる。ペド気にするな、それは汚れた言葉よ。そうなんだ。黒いとひさめの実況チャンネルさん、辞書より。さあ竹さんが抜かれていく。水森ナッチ&ショートラさん。黒いとひさめの実況チャンネルさん、気のせいだよね。おとじゃさんがボロボロになってる。落ちてた。アリスさんお帰り。水森ナッチ&ショートラさん、見てなかった。いやもうね、ピッチングするのを忘れたよ。俺のセリフのカッコがつかないやろ。やっぱりリハちゃんと当てるですね、SR 戦でも。ーうまいね。あれ、素晴らしい、素晴らしい。黒いとひさめの実況チャンネルさん、しょぼん。
ちょぽん。人気愛姫力、有瀬さん、筋トレしてたんよ。筋トレ4キロ延期えらいね。誰か空中歩行してたぞ。誰か空中歩行してたなんか黒ひげじゃないか今の。おうまいあれはちょっとなんか喉を潰れそうですね、あの声だと。やばいやばい、口の悪い音が出てきたヒイラギビューが出てきましたよ。ね、自重してる。そうそうそう。いる。おお、大将さんが抜いていく。お俺かよ男になりたい。どうなんですかね、おとちゃさん。女の子いいよね。いた、うまっ。いやー、うまいな。スライディングしてたな、私の死体が。さあ 3on3 レッドブルヒア、うまい。いや惜しい。なんでみんなこれあれですよ、いや後ろいる。うまい。そうやっぱりね、女の子素晴らしい。女の子、いやどうなんだろう、女の子は男の子になりたいって言うけど、逆にね、男みんな男性陣の方に聞いてみたいですよ。女になりたい人いますか？女にはなりたくない。生理は勘弁あ、レモちゃんこんばんは。今日はね、素の声でやってますよ。女になりたくない。大将さんね、たまにクロちゃんみたいな声出すんですけどやめろそんなこと言うな、バカカトゥあ、もっと高い声。でも私はその声になりたかったな。ルーちゃんこんばんは。はい、リアスさんありがとうございました。自分の考えだけで性別を語るな。はい、コバさんもお疲れ様でした。ありがとうございます。さあ 5on5、 はい。圧倒的にトイレが開く。でもね、これ女の子は女の子で大変ですよ。なめくせバカ単なる変態じゃねえかよ。男の方が早いトイレ。そうか、まあはい、リアスさんもお疲れ様。やりたいね。重い。なるほど。おおこれはやす、俺のバカ私の嫁になってどうするんですか。本当だよ、もうそんな感じだよ多分もう嫁さん入ってきたらもうチーンだよ。いや、そんな風には言わない。そんな風にそんな嫁やだわそんな嫁さんやだわ怖すぎるわ。男に生まれてたら男子にいじめられなかったし、ルーちゃんさん、いろいろ女の子で大変よ。ナイスキル。ごめん。いやー、いいとこカバー来てたね。そう、女の子大変だよね。うちの嫁さんも言ってるんですけどね、化粧がね高いいや、その修羅場いらねえわ。ずすドブさんが左から抜かれる私は女の子の味方だよ。素晴らしい。
うまい。でもこれはきついぞですよね。ナイス。もう当たり判定がおかしいでしょ。真面目にやりましょう皆さん。全部途中。オートジェンの当たってないのが謎だった。僕は見せない。でも女の子は女の子でね、やっぱり大切にされてますよ、男の子からね。切実だったな今の。男に優しい世界。よいしょ、逃がしませんよ。なるほど、よかけん。あれかな。よいしょ、霧雨さん月中。あ、オートジャさんを守りましたよ。さあ B だね。はい、了解です。犯罪者予備軍ってなんだよ。そう、化粧がね、本当にね、お金がかかるらしいね、やっぱり。おっ、来いよ、いいよ、来いよ。よいしょ、イモ兄さんにデスビーム。イモニンさんのお尻にデスビーム決めましたよ。いやダメとこの後のカバーマジダメ。なんであれ当たってんの。なんだって見せて見せて、加藤さん。加藤さんね、言うて多分ね、イケメンだから。イケボイケメン。これ絶対ね、いや、いい格好してると思うな。かわいい、かわいい、かわいいじゃないな。でもかっこいい系かな、多分。加藤さんゲット。ナイス。普通にイケメンで腹立つ。なんでイケメンじゃねえぞ俺は。ジジメンですよ。オーケー、見せてもらいます。カトゥーさん、あれこっち落とした人誰かカバーして倒して。どうぞ。オーケー、いくよ。あ、吹き飛ばすのかよ、やめてよ。いやー、失敗した。うんじゃ飯よし。うん。いいちゃん了解。さあ、ドープさんとタケさんが残っている。あ、まあひーちゃんとかにはね、私の顔を送りましたけども。なんで鼻で笑うんだよ。ってなんで鼻で笑うんだよ。おとじゃさんが一緒に飛んでった。一緒に飛んでった今。してないしてない。化粧なんかしないよ。それ違うだろ。それフリーザじゃねえかよ。金欠さんのデスビーム。ナイスデスビーム。はい。ホワイトハング。ホワイトハングって私の中で初めの一歩ですよ。フリーザだっつうの。そうだね、やっぱ最初はね、あんまりメイクするとね、お肌が荒れちゃうので、皆さんお気をつけですよ、女の子は特に。いない。あ、奥だねこれ。いやー、そっち。よいしょ。
あー引いてやがれ本当によ。ちまちまちま。よいしょ。ルインを抹殺。ナイス。後ろいるよ。まだ動いた。おいおい、イボニーバカ、そこ違うだろ。私はお先に寝ます。ダメポだけ殺そうとしたら。何人か死んだのってはい、ルーさんまたね。また遊びに来てね。はい、ルーちゃんお疲れ様。また来てね。よいしょ。確かにね。アリスさんの名前はガチなのかな。あれ来ないね。ナイスかな、オッケー。危ねえ、大河君ない。あー、2人か。よいしょ。加藤さん抜いてき、もう1枚。ほっ、いやーうまい、ナイスカバー。たけさんナイス。なんで今の反射わかんねえマジでどういう勝ちまし年より上じゃねえかよどう見ても何使ってたんですか。パラディンですか。グラブスラム打ったやつよ。覚悟しろ。今兄さん覚悟しろ反射だ。ビデオカメラ判定お願いしますっておかしいだろ。ビデオカメラ判定ないよ。もう一回なんかお、違う、そう違う。加藤さん違うから。ビデオカメラ判定ないから。そんな判定ないから。競馬じゃないんだから。ゆっくりしていってね。そうなんだ。反射出る。さあサミットやってないんでね、ここやった後皆さん最後はヌークタウンですよ。お待ちかねの。あれ上はゆうきは本命に関係ある。あ、そうなんだ。なるほど。ゆうきさんのゆとうときは本名に関係があるんだね。なるほどな。ゆうきはでもあれかな、どっちかっていうと名前になっちゃうよね、ゆうきだと。りなさんは本命って本命の命が多分これ。なんで笑ってんだよ。何笑ってんだよ。おかしいだろ。なんで、僕の名前は本名。あ、そうだ。ゆう、名前はゆう。いや、フリーザじゃないから。待て。今日は素の声でやってますよ。ホモじゃねえよ。上にいるな。いや、うまい。いやー、いいカバー入るな、キリタメさん。いいカバー入る。いやー、悔しいな、今のは。いや、うまい。うまいこと上へ登っていく。さあドープさんがコッキャンかっこいい。ユウじゃない。ウエタンは本命。いやいや、ウエスタンっていう名前はいないと思うな。カバーできるか。おとじゃさんがあ、ユウか、ユウ。落ちろ。ユウか、ユウナとかもありそうですけどね。いやほら山上さん最後飛び降りましたね今。クラプレでさっき使っちゃったのよ。あ、そっか。加藤さん違った。ユウナ、ユウミ、勇気とかもありそうですけどね。当たっちゃったんだ。ユウミか。
ったぞ。島裕二。やめろやめろ男だからな。勇気いやいや愛姫ゆきハンマ裕次郎が良かった。うんあいや下いるね。まあいいやいや加藤さんおいしょ反射かもったいない。イブよりナッチショートラさんかわいいあんならまた最悪だもんにしてやるよ。お尻ペンペンの毛やろよ。お尻ペンペンの毛は可愛い。勇気愛姫ゆきやばい加藤さんうまい。私この名前好きなんだよねわらゆうみちゃんいや名前が可愛いねゆうみって。そしてカツーさんは大輝だそうですよ皆さん素晴らしい。勇気愛姫ゆきありあさんオートじゃの暴言がヒロインなんですね。みんな自分の名前はねほら親がねおとじゃさんダメですよ。ゴンザレスはダメですよゴンザレスはやばい自分の親恨むわゴンザレスとかつけたら。ちょっとゴンザレスは違うかなウエスタンはウエタンでウエタンですなるほど。あ銀玉のキャラわちょい危ないよなくそゴンザレス自分アムロヤムチャリヴァイですいやそれはひどすぎる。ウエスタンに強すぎる。名前がひどすぎる。いやそんな名前つけられたらちょっとうおすごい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 。金欠さんよける。いやーさすがにきついか。あ加藤さんがあーなんか2人して教えてねでもゴンだったらねハンターハンターのゴンってイメージでかっこいいですね。さあベストプレイこちらトープさん素晴らしいクイックショット。うまい。ゴンちゃんええわな。ゴンちゃんいいなって言われてますよ。あちょっと待ってジャンプ失敗しちゃった今みんなのコメント。あそこに死体があるわ。僕はキルアの方が好き。あそこに死体があるわあじゃあ見なくていいから。おとじゃさん見なくていいから早く行きましょう早く行きましょうどうせ最悪いるから別に住めないで。確かに私は普通にユーミちゃんって呼ばれてる。うわやろうなやろうなお前やろうなお前覚悟しとけ。待った待った加藤さんがずっと俺の下見て竹さんに殺さあクラピカもいいねいいよね。いやークラピカね男の子だけどね女の人ですよねもう声が死体探すゲームじゃねえからこのゲーム死体探すゲームじゃないからね。クラピカはねでもなクラピカなえそうなの嘘や確か男って言ってたような気するけどな。お大層さんにある男覚えとけ。クラピカは男の子まさかの男の子せハンターハンタークラピカの声がね原さん誰いやちぎえよそんな生き物じゃねえ。峰不二子みたいな峰不二子さんの声優さんですよ確か。めちゃくちゃ有名人ですよね。原じゃないダメポさんの声優はですねダメーザーですよバカ野郎俺だよ俺は俺だよバカ野郎ちょっと待って個人事務所みたいな。
今どっから撃ってきた？お、ほえ、何こそこそやってんだよ、てめえ最悪だよ。お前ら最悪2枚いるじゃねえか。3枚いるじゃねえかよ、おかしい。よいしょ、芋兄さんゲットからの、いやー外しちゃった。もったいな。はいアリスさんおやすみなさい。やっちまったな今の。いやその距離こしたがってるのかよウエスタンさん、あ、杉田さん CV は杉田さんいや眠れなくなるからミンミンだ。さあカバー入る、うまい。さあ金欠さんが残り2枚を抜くか。いやおかしいだろRC バカ RCX 使ってバカいるよ。うまい。さあ後ろにいた金欠さんの後ろにいる。外す、2人とも外す。フィッシャーマントムさんこんばんは。今日は私素の声でやっていますよ。どうですかトムさん、私の声こんな感じです。いや草って言うなよ草って言うなよ。ウエスタンさん、一時期声が低いすぎたって言われた時期はあったけど、一時期声が低いすぎた。ああなるほど。ウエスタンさん、もう言われませんね。その声です、これが。素の声、これがトープさんの素の声。さあ上にいる。おおおすげえ、すごい。外す。出雲リナッチ&ショートラさん、サーミンミンダハチュウや逆転ボクサグ30、わら、一山うまいすですね。カツーさんが最悪。加藤さん、チョコちゃんしもりこさん、あこんばんは。チョコちゃんこんばんは。今日は、私普通の声で喋っております。カズンさん、嘘やん。嘘やんいや嘘やんって負けたの。3発ぐらいある。出雲リナッチ&ショートラさん、チョコちゃんぴょん。そうだよ、チョコちゃん来たよ。カズンさん、手すりに邪魔された。手すり邪魔された、おかしいだろ。やってやろう。オーケー、落ちんよ。今度は落ちなかったから大丈夫。チョコちゃんしもりこさん。はい、ここいるからね。いるからね。いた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 。なんでくっそーくっそー。気がつなくなったからといって進めなかったな。はいこちら SR のサーチですよ今。チョコちゃんも来る。チョコちゃんこんばんな。いやー今日はね素の声ですけど、あ3対3いい試合ですね。やっぱり素晴らしい。ジェイソン、チャンネルさん、チョコさんこんばんは。俺はみんなチョコちゃんだよ。もしよかったらチョコちゃんのチャンネル登録してくれる。そうチョコちゃんいるよ。カズンさん、オナシャス。これ終わったら飯だからキャスターによろしく。これ終わったら飯だからキャスターによろしく。了解。ちゃんとどうしたんだろう今うささんとって聞こえお前に地獄に送ってやるよ。たこんなおとじゃさんはいないですからねなかなか。素晴らしい。さあこっちから見ていこうか。ウエスタンさん、横島ゲリコ、チョコちゃんしのりこさん、さっきまでボヨンやってました。あさっきまでボヨンやってた。出雲リナッチ&ショートラさん、もしよかったら僕のチャンネル登録も。はいりなさんもね。これしようかな。ちょっと待ってチョコちゃんしのりこさん、ダイソンさんこんばんは。争いしたくないな。どこいんのこれ。よいしょ。うわやばお前いい反応ちょ待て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 。わあもったいない。ほい。チョコちゃんしのりこさん、私のはしなくていいですよ。わら、出雲リナッチ&ショートラさん。痛いバカだくるなよいしょ。あやばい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 。ダメだ、ボタン落ちないでよ。あれおいウエスタンさん、どっちも来た。オッケーオッケー、時間稼いだ。ナイス。さあ、アイキャンフライするぞ、君が。うわー。なんか殴って殺そうとしたのに。甘いですね。メジンさんがアクセス使うとかないですか。なんで使っていいじゃん。一応 OK じゃんアックスは。3
なんでこんな俺のキルカメないの？ダメージ何何俺のキルカメは申し訳ねえ。そうしかもね、イモニンさんがね、ワイワイ。いやー、これはね、チョコちゃん可愛いからね。うん。チョコちゃん可愛い。出雲リナッチ&ショートラさん。いい子なんですよ、チョコちゃんも。最近の悩み。どうしたのリナさん。本当にね、コメントしないで、こっそり食おいべに。っと、おじさん、そろそろツイート使います。何言ってんだ俺が可愛いに聞きませ出雲リんかナッチ&ショートラさん。そうだ。こと、チョコちゃんしのりこさん、可愛くないです。いや、可愛いですよ、チョコちゃん。可愛いよ。俺でさっきイモニンさんね、ウサさんがどうとかって言ってたよね。どうしたのウサさん。うささんと後でラブラブ配信でもしようかなと。なるほど、素晴らしい。今日来なかったね、ウサさん。僕はブスです、はい。いやブスっていう、自分でブスっていう人はいないから。普通に可愛いってことですよ。ね。というわけで、ラストの試合、こちら、ヌークタウンでございます。皆さん、準備はよろしいでしょうか？何がよろしくない。よろしくない。の一回は泣きの一回、わかった。泣きの一回なくすために、ちょっとポイントをちょっと多めにします。こちらは無制限にして、6ラウンド選手にします。ここにいます。ブスじゃないから大丈夫よ。僕はブスです。ロックです。6本。たまにはやるじゃん。 6本取ったら終了なんで。ケイソン、チャンネルさん、ブスダメポ。だからなんで俺ブスなんだよ。おかしいだろ。タイソンさんイケメンですよ、皆さん。タイソンさんはね、結構ね、いや、若いよね。格好が若い。すごい。4キロエンチジさん、最近配信時間短くなったんだからもっとやろうぜ。そそれは困る。それは困る。チョコちゃんしのりこさん、毎回鏡に向かってブスって言ってる私は。笑。今日いいとこなかったね。だからここにしますよ。お、かっこいいとこ見せましょう。チョコちゃんがブスって言ってる。そんなバカなねえ、そんなことないよ。ウエスタンさん、起きます。あ、上さん、ブス言うやつかじって普通に可愛いよね、絶対に。ウエスタンさん、オフ。はい、上さん、頑張ってね。リアルすぎる。出雲リナッチ&ショートラさん、またね。あれ、今どっから抜かれたの、ドープさん。最奥か。ウエスタンさん、またね。はい、またね。よいしょ。連中は終わりだ。出雲リナッチ&ショートラさん、僕ブスだったら僕ダメポになる。デスビームでデスビーム。あー、うまい。上だった、だいぶ上だった。マジで無理。僕ブスだったら飯だと思ったらまだだった。飯だと思ったらまだだった。さあ、1を2。さあ、1を1。金欠さんが外す。皆さんブス、顔気になる。ねえ。全世界だ。全世界はそうでしょ。キャラクター違うじゃないですか。反射。カブンさん、皆さんのそっちは反対だからな。おおフライ鈴木。出雲リナッチ&ショートラさん、僕ブスだよ。いや、惜しい。ちょっと遅かった。上に飛んでったかな、今。出雲リナッチ&ショートラさん、嘘じゃない。嘘じゃない。うまい。カブンさん、もう気になる。気になるね、確かに。いた。すれ違い。反射反射、お互い反射。いや、うまい。最後はイモニンさんが打ち勝っていく。素晴らしい勝負。反射だったね。惜しかった。どうしたの？ジャンピング腰打ち。なあ。いやー、負けたなー。悔しかったな、あれ。マットやめろ。次な。あ、ぜひ来てね、チョコちゃん。あ、芸人さんだったら誰に？さあ、ラストの試合頑張っておりますよ。芸人だったら誰に？
誰にあんまり詳しくないんだけど、あ、いないな。香取さん、はいはいあれ、やべ、死ぬ。いや、いっぱいいすぎこれ。これ詰めないよ。どうせ詰めてもやるだけだし。横さん、しもりこさん、ではこの辺で失礼します。よいしょ。森脇さん、翔太さん、死にます。死なないで。チョコちゃんまた来てね。出雲リナッチ&翔太さん、横さん、またねー。ナイスー。今なら当たんないのかチョコちゃんまたね。遊びに来てね。次エーペックスまたやるから。最奥にいたのにさ、みんな死んじゃったもん。タケさん冷静。タケさん冷静。すみません、自分は200歳まで生きる予定です。出雲リナッチ&翔太さん、誰に顔見せたかな。ニナさんはね、ちょっとだけ見たことある。うん。ダムと裏見せたよね。でもあれほとんどわかんないな。リナさんの顔あれはわかんない。よいしょ。やったぞ。いやー、そこか。いや、加藤さんすごいとこいたな。ベッドの上かそれ。いやー、ちょっと見にくいなあれは。確かに惜しい。あー、2人から撃たれていく。おいちー、なんだとこの野郎。なんだよ、なんでだよ。いやー、ダメじいさんが気づかないのはやっぱり大好きだわ。このポジでうちのダメじいさんですけど。やってやんよ。その見切りで来る。許しません。やばい。いや僕の顔見ても得しないよ。煮干しこちゃんです。松屋さん、シュワー、煮干しさんお帰りなさい。うまい。ナイスタイソンさん。うまい。あー、惜しい2人とも。いやー、反射だったね。かわいそう。決めるか、外す。これはやばい。あー、2人から撃たれていく。ナイスカバー。いやー、金欠さんが抜かれていく。なんでですか。当たり判定嘘でしょマジで。さあベストプレーこちらタイソンさん。イモニンさん抜いてここでヘッドショットかましていく。死んでってよ。死んでねえよ。あ、死んでなかったね。イモニンさんじゃなかったね今の。勘違いだよ。やっちまった。間違えたぜ。いや、これ言ったら死にそう。こっちから行こう。ん？あ、いたな。家の中いたね今。よいしょ。今回こちらから攻めていく。おーい、ヤブさんこんばんは。危ねえ。危ねえ。危ねえ危ねえ。危ないぜ。この私をやっつけようなんてまだまだですよ。あらー、よいしょ。山上さんいただきましたよ。にゃんちゅうの人だよ。やぶさん来た。さあ山上さん SR ですから、そういうのありますよ。さあこれを抜いていく。ドープさんを抜いていく。はい。さあ2対3、まだわからない試合は。いやー、反射、お互い反射。よ
よいしょ、加藤さん抜いていく。うわ、もったいな。おっ、危ない。よいしょ、なんでどっからよいしょ。イモ兄さんゲット。まだわからない。カブーンさん、面倒だから送ってやったぜ。やばい。よいしょ。よっしゃー、勝ちましたよ。抜いていく。ショートラさん、嫌な予感してリネルたら予想当たってた。爆笑。なんか蹴飛ばした。何ロフト、91さん、ダメポさんが連キルしてる。ねえ、珍しいよね。よいしょ、かっちょいい。カブーンさん、ダメポさんと皆さんによ。お、本当に加藤さんの顔が送られてくる。これは楽しみでございます。よーしよしよしよし。あら、反射だった。ベッドの上にいたっぽいけど B ボムのナイス。よいしょ。なんかいる、なんかいる、なんかいる。タイソンさんが抜かれていく。いや、イモニンさん早い、早い。クイックが早い。うわー、うまい。さあ 2on2 外す、決める。なんだって、私に顔を見せてくれるんですか皆さん。絶対これはちょっとうまい。ナイスショット。最後はね、オトさんが決めましたよ。そうか、これがね。いや、可愛い顔してるな。カブーンさん、可愛い顔してんじゃねえかよ。素晴らしい。出雲リナッチ&ショートラさん、わらわら。ジェイソン、チャンネルさん、うわー、カツさん。しっかり下打ちをしていく。素晴らしいじゃないか。今日は素の声ですけども申し訳ないね。たまにはね、こういう声もありなんじゃないかということで、出雲リナッチ&ショートラさん、だって言ってないもん、わらわら。うおー、いい試合。カブーンさん、なんだと。なんだと。ベストでロゲーかこれ。ベストプレーはこちら加藤さん。しっかりした打ちをしていく。出雲リナッチ&ショートラさん、気が向いたらね、わらわら。なんか間違って違うものまで送ろうとしているような気がする。俺加藤さんにはね、私の顔見てもそんな大してね。は、カブーンさん、やったね。ほっ、あがリロード入っちゃった。腰ダメで抜いていく。後ろ来てる。あれ、上上がった。あ、いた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 。そこいるよ、そこ。俺らのリスの方行ったね。お、どこ行った今。まずいまずい。よいしょ。イモ兄さんを後ろからゲット。上か。ん、下かな。よいしょー、加藤さんをゲット。そうだ、すぐ人のケツ。じゃあカバーしてんのよ。カバーでもカバーいただいたんですよ。カバーをカバーしてるだけです。男じゃねえなじ。イモ兄さんのお尻を狙っていく。
カツーさんがどんな反応をしてくれるのか私楽しみ。でも前見せたような気もするんだが、ダギャいやー山上さんがしっかり見てる。抜かれちまったよ。さあここからですよ。皆さん頑張って何やってんだよこの男はうんじゃねえ。リヴァイ兵長今何持ってるんですか手に。さあ立体起動兵器、立体起動装置で飛んでいきましたね。発見したけどうまい。竹さんが抜いていく。さあ B ボムのとこいる。さあ後ろから狙われている。江戸さんそこはリロードしといた方が。さあ危ない。ラッキーやば。反射。さあ最後はタイソンさんが残り1人。2枚抜けるのか。あ危ねえ。首振ってる場合は首振ってる場合じゃねえだろ。いや殴ってる場合じゃねえよ。さあしっかり見ている。イモニンさんがしっかりカバーしている。ここからどうするのか。うまい。さあイモニンさんがしっかりタイソンさんを抜いていく。さあ5対5。さあ泣いても笑ってもこれラスト。どっちが勝つかな。3000ダメージ超えたんだけど。そうすごいな。送ったよ。伸びしろ。いややり返してやんよあの野郎。さあラストの試合。やぶな。簡単には死にたくない。いやそこいるんだよね。うわー外した。危な。危ないよ。ほいよいしょ。危ねえ。単体3まだわからない。おっいや山上さんごめんなさい。ナイスカバー。よいしょ。いやーそっちいた目覚めがあった瞬間死んじゃった。伏せてたか。さあワンオンワン。やばい頑張って音田さん頑張。最後の試合ですよ。かっこいいさあどちらが勝つのか。いたような気がした。やっぱりいる。反射。カプンさん既読つけるの最速極めたわ最後素晴らしい。いやいい試合だった。いやイモニンさんのあれはちょっとかわいそうだったけどしょうがない。ベストプレーこちら、ドープさん最後は決めていく。素晴らしいショットでございました。というわけでね今日の生放送はねこれにて終了になりますが、この後はねちょっと、ゆかりさんもね交えてエーペックス少しやりたいなと思っております。はい。やばい。おっと、ロペさん、クアドロにはビビった。笑い。次来ます。はい。またね。はい。皆さん、はい。とりあえず戻ってね。待って電話するって俺ちょっとはい皆さんお疲れ様でした。本当にありがとうございます。というわけで今日の生放送はこれで終了したいと思います。じゃあまたな。